皆さんこんにちは。ちょっと歴史が好きなスノサーリーマン岡本です。前回は17代目君主村戸4世と18代目君主イブラヒムについて説明しました。村戸4世は幼少時代は母親の虚勢に政治を牛耳られてたんですけど、大人になってから主導権取り返して、そしてサファビー朝をぶっ倒そうと遠征をしたと。だけどその途中で病にかかってそのまま亡くなってしまったわけですね。でイブラヒムは村戸4世の弟で、その時代唯一生き残っていたオスマン王家の人間でした。彼は前半は落ち着いた姿勢をしてたんですけど、後半のクレタ島遠征の苦戦に始まる国内の混乱でスルタンの座を引きずり下ろされて、そして殺されてしまったっていう悲しい最後を迎えたわけですね。ということで今回からはその後任のメフメト4世の時代から説明したいと思います。後任と言いつつ、メフメト4世はまだスルタン即位時は6歳っていう全然子供で、その裏でまたいろいろな勢力が権力を奪い取ろうと闘争を繰り広げてたんですよね。でその中の筆頭が村戸4世の時代から権力欲をむき出しにしていた虚勢ム、メフメト4世からしたらおばあちゃんになりますね。そしてその対抗馬はメフメト4世の母親のトゥルハン、つまり嫁姑争いですね。これは世界史上屈指の旗迷惑な嫁姑争いがこの時代に発生したわけですよ。まあ旦那はすでに亡くなって子供がスルタンなんで、この場合なんて言うんでしょうね、母ババ母ババ問題で、その結果はというと、お母さんのトゥルハンが勝って虚勢ムは宮廷内の一室で暗殺されることになります。ただそれによって事態が収拾したのかっていうと、実は全然そんなことはなくて、クレタ遠征のゴタゴタでイスタンブール内に緊急事態宣言が発令されたり、そんな中さらにスルタンを取り替えようとする陰謀が発覚したり、それを首謀してたイスラム長老が処刑されたり、もうめちゃめちゃの大混乱期に陥ってたんですよね。ただそんな大混乱もとある一人の人物の台頭によってなんとか終わりが見えます。その人物の名前はキョプリュル・メフメト・パシャ、なんだかプリキュアみたいな名前してますね。嫁姑争いの勝者トゥルハンによって抜擢された大宰相です。この人物は昔からオスマン帝国の主に地方官僚をしていた人で、なんと大宰相に抜擢された時は御年80歳ぐらい、めっちゃおじいちゃんです。もうとっくに仕事は引退して田舎で隠居生活をしてたんですよね。なんでそんなおじいちゃんが突然大宰相に抜擢されたのか、その理由はちょっとよくわかんないんですけど、このおじいちゃんも全権委任を約束してくれるなら大宰相やると、せっかく老後の生活楽しいんだけど全部任せてくれんだったら仕方ないけどやりますわいと。でトゥルハンはそれを承諾したようで、その結果このおじいちゃんがとんでもなく大活躍したんですよね。トゥルハンから全権を一任されて、その権力を誇示しまくって自分の対抗馬を粛清しまくったんですよ。そのあまりにも厳しい姿勢に反乱ももちろん起こったんですけど、それも80歳の全エネルギーを使って徹底的に鎮圧することに成功して、そんで国内の安定をもたらした後は外国の不穏分子も一気に鎮圧させたり、さらには資材を投げ打って自国の要塞を強化させたり、非常に末恐ろしいおじいちゃんが突然出てきて突然大活躍したんですよね。でそうやって国の安定をもたらした後、間もなく亡くなることになるんですけど、その前にキョプリュルは大宰相の後任として自分の息子を指名します。その息子はファーズル・アフメト・パシャという人物です。このようにキョプリュル一族っていうのは、最初のキョプリュルおじいちゃんの活躍のおかげで、その後半世紀ほど有力なポジションに人材を輩出すること続けることになるんで、17世紀の後半をキョプリュル時代とも言います。でこの息子のファーズルも父親同様優秀な人物で、ハプスブルク家との戦いに勝利してオスマンに有利な条約を結んだり、長年続いてたクレタ島の戦いをついに終わらせてクレタ島征服に成功したり、これによってオスマン帝国の範囲がさらに広がることになって、つまりこの時代がオスマン帝国の最大範囲を達成した頃なんですよね。意外ですよね。スレイマン1世が黄金時代で最大範囲もじゃあそうだろうと思うかもしれないですけど、違うんですよ。これがスレイマンまで国土を拡大させていくフェーズがあって、その後は国の安定化を図るフェーズに変更されていったわけなんですけど、そんな時代に帝国最大半島を達成したと。通常世界史では最大半島を達成した時はその国の最盛期って呼ばれやすいですけど、オスマンの場合は結構地味な時代、地味っていうか国家の危機を迎えた直後に最大半島を達成してるんですよね。ということでキョプリルやファーズルのおかげで国の輝きが戻ったその時、6歳で即位させられたメフメト4世もついに成人を迎えていて、そしてそんな彼は周りから何と呼ばれていたかっていうと、狩人です。かっこいいですね。キングオブハンターですよ。
モンハンの最上位の称号みたいですけど、その名にふさわしく周りの国たちを狩りまくってたのかっていうと、実はそういうことではなくて、ひたすら趣味の狩りに没頭してたからなんですよね。彼は首都イスタンブールから離れたエディルネに居住を置いて、ひたすら狩りをしまくって、あとはひたすら非ムスリムをイスラム教に勧誘しまくるっていう、もうよくわかんないことをしてます。イスラム教っていうのは、世界史詳しい方はよくご存知だと思うんですけど、意外と異教徒に親切なんですよ。そんでイスラム法的にも異教徒を無理やりムスリムに改宗させることも禁止なんですよね。なんでオスマン帝国って一応イスラム国家ですけど、国民に対しての大々的な改宗行為は一切行われてないんですよ。まあ、それが多民族帝国として600年も歴史を持てたことの要因かもしれませんけどね。で、正直オスマンのムスリムたちもそこまでルールに厳格ではないんで、大宰相のファーズルもね、まもなく死ぬことになるんですけど、彼の死因も酒の飲みすぎと言われてますね。本当はダメなんだけどね、飲酒って。ってことで、メフメト4世のあだ名は狩人のみならず、回収させるものっていう名前も授けられるべきだとの評価もあるそうです。何やら語弧が指してそうな立派な名前ですね。回収させるもので、そうやってメフメト4世が狩りをしたり回収させたりして楽しんだ頃、先ほど言ったように大宰相のファーズルは酒を飲みすぎで亡くなって、今度はファーズルの義理の兄弟のメルジフォンルーカラムスタファパシャが大宰相に就任します。長え長え名前。まあパシャは称号でしょうけど、イスラム圏の人たちって名前長いよね。ムハンマドもフルネームはムハンマドイブンアブドゥルラーフイブンアブドゥルムッタリブだからね。イブン2回出てくるからね。アブでも2回出てくるしね。まあ、どこどこ村の誰さんの息子の誰々とかの、そんな意味合いなんでしょうけど、そういうの多いよね、外国ってね。で、このメルジフォンルの話に戻って、彼は大宰相になって何をしたかっていうと、この人は過去の一族のキョプルルやファーズルのようにね、偉業を成し遂げたいと思ってたわけですよ。その中でハプスブルクの支配にあった北ハンガリーから、もうハプスブルクの支配に耐えられねえ、助けてくれっつって救援要請が来たんですよ。これをきっかけにメルジフォンルの偉業を達成したい意欲にメラメラと火がついて、実に150年ぶりのウィーン包囲を実施することを決定します。これはメフメト4世は最初嫌がってたらしいんですけど、結局説得させられたみたいですね。で、これが起きたのが1683年、2回目なんで第二次ウィーン包囲と言います。ちなみに1683年なんで、覚え方はむやみに包ウィーンって。第1回目の方は1529年だから、以降吹くウィーンね。で、結局その結果どうだったかっていうと、この語呂にもあるようにむやみに砲をウィーンしてしまったぐらいなんで、味方の連携に苦労することとなって、結果壊滅的な敗北を喫することになります。で、メルジフォンルはその責任を取らされて処刑されることになると。オスマンのキリスト圏に対する敗北はそれだけにとどまらず、この第二次ウィーン包囲の後、オスマンは新生同盟と呼ばれるオーストリア、ポーランド、ベネチア、ロシアの連合軍との長い戦いが始まることになります。この同盟の目的はまさしくオスマンに対抗するためだったんですよね。これら新生同盟軍とオスマン軍の戦いを大トルコ戦争と言いますね。この戦争は16年間続くことになるんですけど、キリスト圏の国たちって彼らも彼らでいろいろな問題を抱えてるんで、こんなに長いこと手を取り合ってオスマンに向かってきたことって今までなかったんですよ。だけど今回それが起きたんで、それに対してオスマンはめちゃくちゃ苦労することになります。やっぱ国が大きくなりすぎて、周辺諸国が一気に自分たちに向かってくると、いろいろなところで戦線が発生しちゃうんですよね。具体的にはハンガリー、黒海、北岸、そしてエーゲ海とね、第一次大戦のドイツもそうでしたけど、やっぱいろいろなところに継続して戦力を割かなきゃならないっていう事態は非常に辛いわけですよね、その国からしたら。そういう危機的状況に陥って、首都イスタンブールではメフメト4世の不満が噴出するようになって、メフメト4世も結局スルタンの位から引きずり下ろされることになります。でも6歳で即位していろいろありつつも40年近くスルタンの座にいたんで、まあ、なんだかんだよくやったなって感じですね。で、彼はその後処刑されることはなく、宮殿内でのんびりと余生を過ごすことになったわけですよ。ただスルタンを交代したからといって、まだ新生同盟との戦争が終わったわけではないんで、この後もまだまだ国家の危機が続きます。大トルコ戦争はどのように終着するのか、メフメト4世以降のスルタンはどのような治世を行っていくのか、それらについてはまた次回説明したいと思います。岡本個人ツイッターアカウント開設、興味ある人は岡本歴史で検索してください。私の非生産的なつぶやきに興味ある方は
ぜひフォローお願いします。ではまた。